台本上にここ海ですって書かれてたら、役者さんは頭の中で海を想像してとか、距離感とかも実際はこの距離なんですけど、台本上は100メートル離れてるとかっていうことがあるんですね。
もう衝撃です。はい、衝撃です。頑張ります。もう良いどうかありますかね。ただそして走ってるだけです。もう舞台もそうなりません。ただ立ち返ダメだというのが本能に叩き込まれてるんです。 DNA の中にね、特に日本人は。だから笑って愛想笑いしちゃう。でも本当にお客さんが見たいのはその醤油こぼした瞬間のあのブサイクの顔なの。その感情でも醜いのを見たがる。だからシェイクスピアとか永遠に流行る。今まだねロミジュリーとかめっちゃ流行ってますけど、ああいう人間の像何もそうなんですけど、心の汚い部分、顔の汚い部分やっぱり見たい。だからそれをやっぱり役者はコメディってそういう良さがあるんですよね。コメディってね、あの自分はもうとことん我を捨てて全部出し切る、その必死さで笑ってくれて、こういうしょぼいことで一生懸命ここまでやるんだって笑ってくれたりするので、まあちょいちょい挟んでいこうかなと思います。それが結局ね役者のリアルのお芝居につながるんです。なのでまた、まあ今日ね佃オリジナルが出ましたけども、また皆さんねそれぞれオリジナルを